計量が終わりました。猿丸淳二選手です。お疲れ様でした。はい、今回体調の方はいかがですか？そうですね、まあ減量は毎回きついんですけど、まあいつも通り大丈夫ですね。今回2度目のチャンピオンシップになります。はい、今回の試合に向ける気持ちも相当なもんじゃないですか？うん、そうですね、まあ、毎回相当なもんですけど、今回特別で、はい、まあ、気持ちだけは本当に詰めて練習したんで、頑張ります。対戦相手は一度対戦してます。はい、その時の印象は？まあ、あの時は俺の戦い方が悪すぎたし、そうですね、まあ、強いって印象はあるんですけど、あんまり参考にしたり、前やったのは意識したりしないように練習してましたね。この中で猿丸選手は戦い方、やっぱ打撃でいきますか？そうですね、まあ、打撃中心でやってたから、そのままいくと思います。その前回の新人王の時は、テイクダウンも仕掛けましたよね、結構。その部分も含めて、ね、タックルを仕掛けたっていう部分も含めて、前とは違うっていうことでしょうか？そうですね、まあ、向こうもそうなんですけど、俺もあの時とは違う、技も増えたし、スタイルも少しずつ違うんで、もっといいもん見せれると思うんですよね。はい、その時も決勝でしたよね。そうですね。で、チャンピオンシップの時も、その、生駒、パワーがちょっと会場を包んだ、空気が包んだ感じもありました。そうですね、ここでっていうところですよね。はい、そういう意味ではどうですか、そのチャンピオンシップとか決勝戦とか特別な戦いの前の気持ちは？まあ、あんま意識しないようには、前回意識しすぎてね、ちょっと空回りした部分もあるんで、そうですね、意識しないようにはしてます。はい、テーマは何でしょう？テーマ、特にないですけど、まあ、気持ちは本当に絶対見せようと思うし、はい、それだけは負けたくないんで。落ち着いた自分をまずっていうところですかね、はい、気持ち的には。はい、だってもう前回とは変わった展開になりそうですね。そうですね、まあ、俺自身楽しみです。なんか大人になった2人の試合みたいな感じで、はい、そうじゃないですか。明日、会場はフルハウスです。はい、会場に来ていただく皆さんに最後一言お願いします。まあ、きっといいもん見れると思うんで、よろしくお願いします。ありがとうございました。